コンコン、こんにちは。ヒュン。僕は踏切星人、デプー交通局チャンネルをキッズチャンネルにするために侵略活動をやってる踏切星人って言うんだ。よろしくね。今日はブリオというスウェーデンのおもちゃメーカーの踏切のおもちゃを紹介するよ。スウェーデンの踏切だから、ここに日本語じゃなくて英語でクロッシングシグナルって書いてあるね。ちなみに Amazon で税込み790円で買ったんだよ。それではスウェーデンの踏切のおもちゃを開けていくよ。日本の踏切とはちょっと違うみたいだから、どんな踏切なのか楽しみだね。お、かっこいいね。思っていたよりこの踏切のおもちゃ大きそうだね。はい、というわけでこの踏切のおもちゃを紹介していくよ。まずこの上にある赤いボタンを押してみるよ。こんな感じで踏切警報灯が交互に5秒くらい点滅するよ。もう一回赤いボタンを押してみるよ。残念ながら踏切の音は鳴らないみたいなんだ。次は日本の踏切と外国の踏切を比較していくよ。左が日本の踏切で、右が外国の踏切だよ。どこが違うかわかるかな？外国の踏切は踏切警報が白と黒なのに対して、日本の踏切は踏切警報が黄色と黒なんだ。踏切警報の色が日本と外国で違うんだね。次は日本の踏切と外国の踏切で遊んでみるよ。それではボタンを押すよ。日本の踏切はちゃんと音が鳴るみたいなんだ。踏切は音が鳴った方がかっこいいね。次はレイアウトに踏切を置いてみたので、電車を走らせて次は遊んでみるよ。どんな電車が来るか楽しみだね。あ、電車の音がした。どうしたらいいんだろう。赤いボタンを押してみよう。あ、横浜市営地下鉄ブルーライン 3000S 系が通過した。かっこいい。あ、また電車の音がした。赤いボタンを押そう。秋田新幹線小町が通過したね。新幹線はかっこいいね。次は踏切を渡る方法を教えるよ。こんな感じで踏切が光っていたり音が鳴っているときは絶対に渡っちゃダメだよ。踏切の光と音が消えたら渡っていいんだよ。踏切を渡るときは左右左右の安全確認をしてから渡るんだよ。絶対に踏切の途中で立ち止まったりしちゃダメだよ。できるだけ早く踏切は通り抜けてね。次は車で踏切を渡る方法を教えるよ。車の場合、停止線の手前で必ず一時停止をしてね。一時停止をしたら左右左右の安全確認をして、前に車とか歩行者がいないことを確認してから渡るんだよ。踏切の途中で止まったりしちゃダメだよ。今日は踏切星人の動画を最後まで見てくれてありがとう。もしかしたらこの動画は YouTube の AI によってキッズ動画に指定されちゃうかもしれないから、コメントが書けなくなっちゃうかも。だから今のうちにコメントは書いておこう。最後まで踏切星人の動画を今日はみんな見てくれてありがとう。バイバーイ。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また、数ある動画の中からこの動画を選んでいただきましてありがとうございました。チャンネル登録がまだお済みでない方は、チャンネル登録をすると便利です。